3-1-5-1と予想しました。ゴールキーパーキムミノ、3バック右から池谷、大野、秋山、アンカーに西村、インサイドハーフ右佐藤、左安藤、ウィングバック右に音泉、左に杉井、トップ下山本、ワントップ新です。 3-4-2-1 と予想しました。ゴールキーパー井岡、3バック右から鈴木、増谷、飯泉、ダブルボランチ長谷川と福岡院、ウィングバック右に田中、左にムーン、シャドウは牛の浜と富樫、ワントップ重松です。田中から縦、重松、重松キープできるか、牛の浜ベランダファーサイド、ムーンインジュシュート、ここは枠には収まりきりませんでした。まず鳥取がファーストシュートを放っていきました。サイド牛の浜からのグラウンダー、このボール合わせたムーンインジュ、音泉から縦に出していきます。胸コントロール山本、芯につなぎます。芯から左サイド杉、中に入れていく山本、ヘディング、このボールは枠の上越えていきました。左サイド杉からのクロス、ゴール前山本が合わせていきました。セカンドボール牛の浜、オーバーラップをしていきました。センターバック鈴木、この位置まで上がっています。鈴木グランダーファーサイド狙っていく、シュートに行った、ここは枠に嫌われます。18番富樫のシュートでした。もう一度行きます、ゴール前の混戦、ここも行った、シュート、畳みかけた鳥取、ここで先制点奪ったのは牛の浜です。まずはこのクロスに対して富樫でした。このこぼれ球、ボールがルーズになったところ、詰めていた牛の浜が抜け出して最後ゴールにボールを流し込んでいきました。ボックス内に人数をかけてのこの鳥取の攻撃、ボックス内まで上がっていたセンターバック鈴木の積極性、そして最後この牛の浜の冷静さ光りました。音泉、中に進路を取っていく、佐藤から中央、もう一度音泉ボックス内に進入しています。佐藤からマイナスのボール、シュートにいった、同点弾、安藤決めた、長野すかさず同点に追いつきました。音泉の持ち運びからこのルーズになったところ、佐藤からのグランダー、ゴール前安藤詰めていたところでゴールにボールを流し込みました。安藤照、これが2ゴール目今シーズンです。山本から西村、ボックス内進入、マイナスのボール、ゴール前次詰めていました、しかし合わせられません。ただ追っていきます、安藤です。キーパー井岡飛び出している、そこの間にクロスを出していきます。こぼれ球、長野のチャンスです。佐藤のシュート、リフレクションありました、枠の上。ただ長野前半久しぶりにシュートを放っていきました。山本抜け出そうというところ、ボールキープしています。さあグランドクロス、杉井が合わせようというところですが、ここは合いませんでした。そしてここは笛が鳴っています。 PK です。ボックス内、これは鳥取ファウルで杉井を妨害してしまいました。長野としては PK のチャンスです。田中啓太、ここは外しました。山本博樹、枠の上越えました。90分まで残り10分を切っています。両チーム1対1、鳥取の先制点、そして長野が挙げた同点弾で1対1となっています。アーリーで入れていく、ゴール前ヘディング、合わせた、決めました。最後は船橋、長野勝
勝ち越し戦です。左サイドからの攻撃でした。先制点の安藤のアリクロス、飛び込んだ船橋、ヘディングで押し込みました。ここも安藤の冷静さ、そして船橋のこの積極性、この両者がこの勝ち越し点を呼び込みました。今点差1点となっています。まずは同点弾、持ち上がっていく中央、選手倒れます、シュートに行く、キムミノ、ここは弾き返す、キムミノ抑えました。鳥取の選手、パス交換、早いテンポでボールを長野陣地深いエリアまで運んでいきました。飛行員は直接もあります。小沢がいた、あー、決まった、鳥取同点弾、直接決まりました。ボックス付近からのフリーキック、小沢のフリーキック、枠に当たったんですがゴールネットを揺らしています。試合はアディショナルタイム、長野が逆転した後、この試合終盤アディショナルタイム、鳥取が追いついています。直接フリーキック決めていきました鳥取。ボールサイドには先ほど変わって入ったセセがついています。セセ中に入れていく、ファーサイド流れていきました。そしてここで試合終了の長い笛です。長野と鳥取の一戦、2対2の引き分けとなりました。